はい、イリチョです。ということで今回はですね、イリチョクラフト参加者全員で絵しりとりやっていきたいと思います。新メンバー候補の子たちと絵しりとりやったじゃないですか。あの動画の後にですね、ぜひとも僕たちもやりたいということでやることになりました。プラスですね、ここ最近そのメンバーの入れ替わりってのが結構あって、そのメンバーが結構辞めていったりとか、今後新メンバーの子たちが、この時は入ってないんですけど入っていったりするっていうのを考えた上では、今の現段階で誰がいるのかみたいな、誰が辞めて誰が今残ってるのかっていうのをその把握するためにちょっと一回そういう系の動画を撮ることが大事なんだなってなりました。なので今回ちょっと撮りたいなと思います。絵しりとりなんで個人個人で人が映るわけじゃん。なのですごく分かりやすいかなと思って今回やっていきたいなと思います。絵しりとりの順番がディスコードのやつをスクショして貼ってると思うんですが、こんな感じになってる感じですね。14、15人ぐらいいるのかな。これから用意スタートって言ったらみんながこう作り始めて、約30分ぐらいですか、20分から30分ぐらいの間に作ってもらいたいなと。でそれを僕が当てるという感じですね。じゃあ皆さん始めますよ。はい、じゃあ今から約20分から30分ぐらいで作ってください。はい、じゃあ用意スタート。はい、ということで、30分近く経ちましたので、じゃあ見ていきたいなと思います。リリさん来て言うと何、はい、紙の名前見て、リリ長の顔写真、絵しりとりの説明なんですけれども、最初がリリチオのよらしいですね。リリチオのよからスタート。はい、じゃあ行きますか。じゃあ早速最初ネリ、プルザレバー&ルックアップ、プルザレバー、レバーを上げて見上げろ。あ、わかったわかった、これあれか、これ夜空かな、多分夜になったから夜空か。一応メンバー紹介みたいなのも兼ねると思うんだけど、ネリリアメは毎回動画たくさん出てるからな、特に説明することはないんだけど、リリチョクラフト第2シーズンでは一応島の人間だったかな、島にいてなんかいろいろやってたよね。資材集めとかをしてたのか。だからなんかあんまりなんかめちゃめちゃこう積極的に目立った行動みたいなのしてなかったのか。ネリリファンはもともと多いと思うんだけど、これからも応援してもらえればいいのかなと思いますね。ネリリなんか視聴者とかにあるか一言。これからもいつも通りのみんなといつも通りやっていくので、いつも通りな感じでお願いします。いつも通りなネリリさんですね。ありがとうございます。じゃあ次に、でーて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 ー、しごーしごー、これあれ、これモアイじゃねえかこれこれモアイちゃんじゃないの。まあそんなことは置いといて、はい、え待って、じゃあ ネリーのが違う可能性が出てきたのか。これヒント何、ヒント、あ、わかったわ。わかったわかったわかった。バンダイリズムさ、新メンバー選抜クラフトのモアイちゃんっているんだけど、そのモアイちゃんのことを、なぜかモアイとか言わずに、ラブゴリラって言ってんだよ。なんか知らないけど。夜空でラブゴリラか。ブチギレられるぞ、モアイに。バンダイリズムは、もう説明いらねえと思うけどさ、お前最近なんかファンの子がなんかついてないか。ツイッターかなんかでなんか、バンダイリズム推しみたいな。なんかバンダイリズムのファンマーとかなんか、お前のなんか気持ち悪いタイトルあったじゃん、なんか。いや、それありがてえんだけどさ、俺的にはなんでお前みたいなやつが、みたいなファンがついてんのみたいな。いや、もっとおったやろ、みたいな。なんでバンダイリズムを選んだんだみたいな。その子がなんか見てくれてるらしいね、毎回ね。有名だからし、話も。大して有名でもねえけどな。まあ、だからどこに好かれたんだろうみたいな。自作自演？バンダリズムの自作自演説があんの、それ。バンダリズムのサブアカで名前変えて、自作自演して俺らに見せつけてんのか。変身してたよな、その女の子かなんかに。誰々から連絡が来たから、なんだっけ、リプしちゃったよー、みたいな、なんか気持ち悪いもん送ってなかった。DM で喋ったりしてるよ、だって。うわぁ、こいつ怪しいな。来年にはいねえかもしんねえな。バンダリズム。今年中いるかな、バンダリズム。わかんねえけど。はい、じゃあ次。3番目。You とか。ここから見て。数字は見る順番、これが一番最初なのか。ここから見てね、だから赤いハート2番、はえ2番で、3番がどれ、黒いハートと赤いハートがガッチャンコしてるみたいな感じで、4番、なんか黒のハートだけになってんね、はて、なんだこれ、天使の輪っか、なにこれ。一旦飛ばそうか。あ、ちなみにユートは毎回スキンとか変えるイメージがあるね。クリエイティブネタでは毎回いろんなスキン使うよね。カスタムスキンみたいな作ったやつをね。ただマイクラのバグで、お前ずっと初期スキンっていうね。お前の持ち味だったカスタムスキンが一切使われてないっていう。マイクラのバグが治ったらまた多分活躍できる存在になるんかなと思うんで、皆さん応援していただければいいのかなと思います。ランチャー、ピエン。ピエンスキンなんだよ、ランチャー。でもランチャーもバグって初期スキンだけどね。え？でもさ、よくよく思ったら前のやつがわからんから、これだけじゃ何の判断もできんぞ。ヒントください、これ。無理ですよ。ここ？あ、ここにヒントがあるの？
ヒント、ピューピューピー。ピューピューピーはわからんな。わからないならわかればいい。え、哲学言ってるんですか？何の話ですか、それ。ランチャーは、結構前、まあ、ここ最近入った新メンバーだね。今の新メンバー選抜クラフトの前に入った新メンバーですね。スリンキーとか兄貴とかと一緒にいた、ピエンスキンですね。ミニチュアクラフトがその後すぐバグったから、まあ、これといったネタはできてないんだけど、まあ、今後、まあ、何かしらやってくれるんじゃないのかなと思うんでね。まあ、特に、まあ、説明のしようがない。苦労してない新規。まあ、失礼すぎるだろ、お前それ。説明のしようがないんだよ。だって何のネタもしてないもん、だって。次。監督もちもち。しらす好き。しらす大好き。監督しらすていてい。シラカン？シラカンテーテー？あ、いた。テーテーだって。イラスト待ってます。監督シラス、イラスト待ってます。え、監督どこが好きなの？シラスの。嫌い。好きじゃない。チュッ。チュッ。どういうことや？何しとんのや？これは、エビかな？エビじゃない？これ。丸い感じからすると多分エビだろうね。これはうまいなと思いますね。監督は特にサムネになってる回数とかも多いから説明はいらないのかなと思うんだけど、まあ時にはなんか会社を立ち上げるみたいな、自分からなんかこうネタを作ることもできるし、第2シーズンでは島みたいな島を作って、まあみんなで活動とかができた人間だよね。何でもできるみたいな子なんで、オールラウンダーってイメージがありますね。ね、そうでしょ。ああそうでしょ。はい、ありがとうございます。シラス、あ、シラスだったんです。次シラスはあれ、新メンバーかな。多分ランチャーとかと一緒に来たのかな。多分あれ第一シーズンいたか、シラス。お前新メンバーでめっちゃ、あ、新メンバーか。アイクラ動画が撮れなくなった後ぐらいに来た。じゃあもうこれ初登場みたいなもんじゃねえかお前。エビ。え、これあれ、これ例えばさ、ビをさ火にしてるとかいうパターン。あ、これ分かった、これ分かった。じゃあこれひまわりだ、ひまわり。これはまあ分かりやすいな、これは分かったな。じゃあシラスの次、じゃあひまわりで、スリンキー、あ、スリンキーランブルだ。うわー、なんか独特だな。何これ、スリンキー以上立ち上げたの。これリンゴかな。普通にリンゴ描くだけじゃ目立たないって判断して、ちゃんとスリンキーの顔を描いてんのか。初期スキンだけどな。スリンキーだから一応なんか言っといた方がいいんじゃない、なんか自己紹介みたいなの。最近参加しました、スリンキーです、よろしくお願いします。はい、あ、そんだけですか。なんかもっと言うのかなと思ったけど、なるほど。まあこれはまあリンゴだからすごい分かりやすいよな。だからあとスリンキー、お前なんか、お前のリンゴがなんか侵食されてるぞ。まあまあお前のは 100% 合ってるからな。まあ多少まあ変わっても問題ないんだけど、なんかバンダリズムになってんぞお前。じゃあ次、あ、ディーコン、ドンキーコング、大根か、大根か。今回ワールドに入れなかったんだよね。入ろうと思ったけど入れなかったんで、あと僕に個別チャットの方で送ってもらってますね。別のワールドで、はい、別のワールドで書いてもらってるんで、こちらですね。水が大事なのか、これ。水を強調してるってこと、これ。2枚目見た時コロシアムかなと思ったんだけど、コロシアムじゃないっぽいな、じゃあ。大根ヒントある？ヒントちょっと教えてよ、じゃあ。は？豊臣秀吉関連。え、豊臣秀吉あれだよね。豊臣秀吉が作ったとか、その豊臣秀吉がそこにいたとか。何、豊臣秀吉何したんだっけ。織田信長かなんかの草履だっけ、草履かなんかを温めてたんだよね確かね。でどうぞっつって、それでなんか気に入られたかなんかで、羽柴だったんだけど、確か、それからどんどん確か豊臣になったみたいな感じじゃなかったっけ確か。やべえな、今回ちょっとわからんのが多すぎるな。まあまあ先の見ようか。大根とこは曲作ってる人だね。BGM とか作ってる、バックグラウンドミュージックね。BGM とか作って結構そのできましたとか言って、あと第2シーズンでは、中央庁舎か、翔太の総理を引き継いで今大根総理としてやってますね。はい、じゃあ次行きますか。じゃあ、あ、その翔太か、翔太